ちゃったんですね。まだ同じ増えましたね。まさか。これで830ぐらい。ただまあ使用が大きくなってて増えるもの、もあるからね。まあ、大きいっちゃ大きいよね。そうですね。ね、目もまだまだ飛び出てるのまだし。そう、使用だと思いますよ。42、32。あ、でも、そうそう変わらないんだけど。そうですか。それから、そうは変わらないね。そうですか。そういうことは小児この子の体重が増えたのかな。ああ、まあでもとはいえ痩せてるもんね。はい、ガリガリと動きます。はい、痩せてます。はい、ちょっと顔にしてね。すぐちょっと順番に上げてしまいますよ。これが圧迫してんだよね。うん、はい、ごめんね。あ、ここも膨らんでる、うん、ここも膨らんでるね、ちょっと。あ、そうです。触ってみればコロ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 した感じですか。そうそうそう、コロコロ、うん、あ、あ、はいはい、なんかありますね。太ももあるね。だから、はい、左の これぐらいの色です。歯の根っこ、ここ、はい、まあ、ちょっとピンク、あ、もうちょっと赤みがあってもいいんだけどね。ちょっと薄いかな。少しピンクです、ね、だけど、もっと具合悪いからもっと薄いからね。そうなんです。そう、顔見ても顔、あの品別かどうかわかんない。顔色わかんないんですけどね。歯の根の色見てもらうと目安になる。ちょっと一回出して、はい、お腹触らせてね。ごめんね、ごめんね。ボタン、かまれ、ドクって鼻が出ちゃった。顔周り触られるの嫌だね、この子。まあ、私たちが目薬してるから、なんか、うん、なんかされるなと思って、あらかじめ怒ってるのかもしれない。あ、それとも、それとどういうんですね。認知はどうなったんだろう。昨日と一昨日、両方絞っ、あの、出しましたけれども、出される時に出してもらうしかないよね。本当だ。ごめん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 。うん、最後に出したのは昨日。はい、そうです。癖になっちゃってるんでしょ。そう、うん、これは出せる、出せれる範囲で出していただくしかないので、はい、じゃあ抗生照射持ってきて。そう、外じゃ
結構出ちゃったね。うん、こことここと内股の塩とそれからインね、ここもちょっと血流を良くするね、治療をね、やらさせてもらいます。うん、トータルで2分ぐらい、こことここと内股の塩とあの天使が止まっていることで、血流を良くする治療をしてからね、はい、あのちょっと酸素に入れさせてください。はい、普段も暖かい方がいいんですか、環境は。まあ人間は快適なもの、あんまり暑すぎても熱中症になっちゃうから、この季節は。だからまああのめちゃくちゃエアコン効かせることはないけど、まあちょっと人間が感じ、あの快適な感じのとこにいた方がいいです。わかります。で何歳だっけ、この子。歳ですよね。うん、なかなかのお年ですからね。うん、そこそこ深夜になりますんで。で、次を2周。あ、もう水色のは前のやつがカラコンになった。あ、目薬？はい、そうです。これがカラコン？はい、そうです。じゃあこれ出しますね。他のやつは？他のはまだ持ってたと思う。2週間持ちますか？2週間となるとちょっと厳しいかもしれない。わかります。じゃあ、あの、1本ずつ出してみますので、ね。ありがとうございます。それからちょっと、寄生虫予防する薬をね、前つけてもう1ヶ月になるから、うん、それをちょっとつけさせてもらいますね。ありがとうございます。はい、こう寄生虫薬つけます。5歳以内の子だね、手術の適用にしてるのは。転移してなくて、転移してなくて5歳以内で食欲がある子なら手術してもいいけどね、もう5歳過ぎてる子はもうちょっとその手術で死んじゃうかもしれないからさ、麻酔でね、だからまあちょっとかわいそうだけど、これとこの手術と共有してもらうしかないかな。みんな生きてるってきっとびっくりしますから。あ、本当。ちょっとつむぎるわ。ちょっとつむ長いとこ気が切れますね。なんかちょっと長そうだな。うん。うん、いかないのかな。ちょっと長かったからね、出させてもらいました。はい、じゃあ酸素化しますんでね、はい、あ、そのハグ借りていいですよ。はい、あ、ご褒美あります。あ、はい、出たそう思ってきました。食べるのかな。お、反応した、反応した。食べるじゃん、食べるじゃん。ねえ、ちょっとこれ、このケースごと吸入しますね。はい、じゃあ、ちょっとお時間ください。食べてる。じゃあ、吸入は1分に。